際に与えてて、そしてもう一つはもう、シンプルにですね、この祈りですよね、うんうんうん、祈りをすごくしているシーンが私は覚えていて、うん、何を祈るかというと、その、このレムリアの存在すべてが常に、うん、この愛によって、循環、共同創造であったりとか、愛によって物事が営まれますように、そうすることで真の人間関係であったりとか、家族関係というものが、こう、その、またその時代に争いという言葉が、後半に出てきたかもしれないけど、前半の私の記憶には、皆無な、全てが共に創造している世界だから、その、全てが愛であり、OK であり、それぞれの役割をその果たしている。例えば、ね、このずっとこう1週間も2週間もずっと眠って家から出てこない人は、あ、眠ることを私たちのために営んでいるから、例えば今だったら寝てばっかり行って仕事していろいろ担当してるもんだ、そういうことないんです。その今これからの今の時期はその眠るということが、彼や彼女たちの役割で、その眠ってくれていることによって、眠りの時間に彼らはおそらく、私たちがまだ見ぬ世界を夢見て、そして眠りから覚めた時に、いろんなストーリーを、その英知を聞かせてもらえるんだねっていうような、そんな感じで関わる。すごい。超ポジティブっていうか、善意で。そう、善意。それで、全感覚器官が普通に、ているから、要は今だったらスマホ使わないと LINE 送れないけれども、要は思いがそのまま送られる、そしてその人たちが、あ、メールが来たみたいな感じで、こうって、あ、分かった分かったって言って、じゃあそこで落ちようねっていう場所で落ち合えるような、そんな関係のところに、はい、テレパシーね。そして皆さん全員がサイキックですよね。だから、私はもうそろそろそれこそソウルメイトがやってくることが分かったし、そのソウルメイトのためになんかこの石を磨いているとかね、なんか そういうシーンがいっぱい浮かんでくるんだけど、要はソウルメイトと出会ったらこの自分の愛の証として愛を形にしたものは全部自然界のものなので、その自然界のものからいただいて、それを美しく、この感謝をしながら、ソウルメイトに出会う時のお話を、クリスタルとしてたりとか、そして、こうやって私たちのためにこの出会ってくれたり、だからその、自然界のその、ものに対してのなんかこう愛の関わり方っていうのはすごい半端ないですね。